宇奈坂の村を歩く。今回は愛媛県忽那諸島にありますぬわ島と中島を歩きます。おはようございます。まもです。今日はですね、瀬戸内海に来ております。愛媛県松山市の忽那諸島。この島はぬわ島です。これね、道標があります。汽船寄港発着地だって。いつのもんですか、これ。明治29年だ。ここにぬわ島の地図がありました。下がね、四国本土でね、集落が2つありまして、この左上元ぬわ、ここに今います。それから島の反対側に上ぬわという2つの集落があります。文献によると、最初はこのね、宮之浦っていうところ、ここに集落ができて、そこから分かれたらしいんですよね。今ここにないんですよね。これがね、元ぬわの集落。これをですね、北から南に向かって歩いていきます。神話郵便局ってなってますけどね、これはかつて神話村だったかな。今松山市なんですけど、その前が中島町で、その前が神話村だったと思います。路地がありますね。思い出してきたぞ、前来たこと。一本一本こう山の方にね、路地が入っていて、そこに家が並んでいるということで、この縦道、横道の話をしますとね、これは海岸線に垂直の縦道なんですが、縦道は確かね、横にあんまり繋がってなかったと思うんですよね。で、こういう風にね、長屋門みたいなね、門で、家の入り口がね、作られてるんですよ。つまりですね、建物でこう敷地の周りを囲ってるんですよね。風が強いんでしょうね。こう来て、向こうの道に行けないわけですよ。一回一回またこうメインストリートに戻んなきゃいけない。
横道に戻んないと、隣の縦道に行けないという、こういう構成だったと思います。石垣で50センチ。これ、だんだん海の方に近づいてるから、50センチぐらいの石垣を積んでますけど、その上に家を建ててるわけですが、家は板壁。高い塀で囲ったり、付属屋で囲ったりしてるでしょ。立派な家が多いな。これまた、縦道と。一個一個入んなきゃいけないというね。まだ、元気がいいのでね、一個一個入ってきます。はい。集落のすぐ裏はみかん畑ということですね。山の上までみかん畑が駆け上がっていた。一個一個入んなきゃいけないのめんどくせえな。いいや。すごいここ。ずーっとね、建物が揃ってる。付属屋ですよね。付属屋の建物が道沿いにずーっと並んでいて、そうそう、これ途中にね、門があるんです。一枚板ですよね。で、脇にね、こういう装飾があります。いや、立派な作りやなね。で、この扉がさ、見てください、これ。欅の一枚扉。一枚板。こちらの家また違う装飾がある。ほら。縦道の先でね、横道繋がっててくれればね、こうジグザグに行けるんですけどね。ちょっと古いぞ、この辺の板は。船板だな。ね。こう上が、ちょっとね、こう曲がってますよね。船に使ってた板を再利用しているものだと思いますよ。集落のちょうど中間地点に来ました。フェリー乗り場の近く。ね、ここに立っている公共的な建物、JA 愛媛中央元沼支所。だいたいこう、港の近くにはね、漁協があるもんですけどね。この辺の島はみかん農業ですから、農協があります。やっぱりこのね、港のそばの縦道っていうのはメインストリートなんでしょうな。はい。ここは洋服か。福原、暮らしの医療。それから、タバコ。営業してないけどね。お店だったんでしょうね。いい空間ですね。この船板ですね。これもお店の跡かな。ね。お店の跡っていうかお店ですね。並んでますもんね。メインストリートだな、これ縦の。お店の雰囲気あるもんね。こうして見ると、横道には、その港の機能っていうか、そういうものが立っていて、店とかはね、縦道に全部配置されてるの。バイクが来たぞ、後ろから。モダンな建物があります。なんでしょう、これ。僕の予測はね、銭湯。
左右対称だから。これね、この港に面してもこういう作りなんだな。敷地の周りを建物全部囲っていると。で、入り口があって庭に入ると。中庭式っていうのかな。集落の一番南の端まで来ました。ずっとね、北から歩いてきて、って歩いてきて、ここが一番南。船着き場の周辺が割と南の方に寄ってんですね。ですから集落の中心は南の方に寄ってたということでした。やっぱりこう横道があって、そこに対して縦道が何本もあって、その縦道に家が面しているという特徴の集落ですね。そして石垣と何といっても黒板塀ですね。上沼集落のこれは南の端ですかね。はい、現れましたね。いいですね。この家も立派立派。この飾り、みんなこの飾りが一味違うね。同じものがありません。いや、いいですね、この集落もね。おお、うまそうだ。あ、固定がある、固定がある。ほら、固定がありますよ。こっちの上沼は横道に面して家が表を向けてるな。ちょっと違うな、元沼と。これが縦道でしょ。入ってみようか。お、ブロック済みだ。起伏があるね。面白いね。いや、面白いですね。ここ来るでしょ。と横に、こっから玄関か。構成が違うの。元沼はね、この縦道に玄関があったけど、門があったけど、こっちはね、必ずしもそうじゃない。ちょっと待って、こっち折れて。なんかいっぱい路地があるな。作りが違うぞ。ここはね、横にあるけどね。こういう風に入っていってんだよな。これもそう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 。作りが違うぞ。なんででしょう。起伏があるからかな。元沼は平地でしたからね。こっちはすぐに山になって斜面になってるから、その違いが起因してんのかな。はい、またメインの横道に戻りました。これはどうだ？あ、これそこで終わりだ。やっぱ起伏だな。起伏があるから、奥深く取れるところと取れないところがあるんだ、きっと。あった。楽しいね。楽しいです。奥行きがないんだね。こんな細い道なんだけど、カーブミラーがあるってことはバイクが走ってくるってことだ。いやー、面白いな。
おお、すごいすごい。ここね、ここに井戸がある。おお、ここも面白い。鋭角の敷地。立派な家ですよ、こちらも。使われてませんな、これは。はい、神社があります。一番端かな。集落の一番端ということでしょうね。ここにね、なんだろうこれ。何ですかこれは。いろいろ書いてある。JA 愛媛中央上沼支所。農協。ということで、この前が作業場みたいになってる。なるほど。この港機能はですね、さらに北側にありました。集落のところはね、船がつけないんですよね、多分ね。離れた場所に港機能があります。中島にやってきました。中島にはね、2つの港がありまして、河野浦、それから大浦と2つあるんですが、島の西側にあります河野浦、こちらの港にですね、沼島から船で渡ってきました。で着いたらすぐにバスが出ますんでね、このバスに乗ってもう一つの港、大浦の方に今来たところです。こちらの港の方が大きくて、一番この、忽那諸島の中では大きい島、中島の中心集落ですね。各地で採れたみかんを集める場所だ。これでね、各島で採れたみかんが集められてくるんですね。もういっぱい箱が並んでる、容器が並んでる。中島選果場。わあ、ブリッジで渡ってんぞ、こっちに。もうみかんがあっち行ったりこっち行ったりしてんのかな。やはり中心集落という雰囲気ありますな。中島町の大浦公民館。これはなんだ、酒屋さんか。酒屋さんがあって、これがメインストリートの横道なんでしょうね。で、ここを向こうに行くと縦道と。どうしようかな。まず、ちょっと端まで行きますね。これが海岸線の道で、あそこはね、選果場。あれね、造船所があったりなんかしてます。ほぼここは、端っこですよね。ここから行くか。なかなかですね。いい感じ。
うん。多分これがメインの横道でしょうね。スーパーマーケット。酒屋かなあります。いやー、街ですね。奥深い。全部行ったらブリブリ。良さそうなとこ入ってきますけどね。お店の前にね、屋根がかかってるんですよ、アーケードが。これはね、許されてんのかな？何箇所かあったでしょ。これがね、この島の特徴なんですよ。お店ですね。旅館鎧屋さん。料理屋さんもある。寿司屋さん7個は。それから電気屋さん。ね、お店の前には必ずこの屋根がついています。お、なんか洋館があるよ。レンガ壁と、レンガ塀と洋館。杉原医お医者さんですね。縦道。まあ、下にね、排水の側溝があるんで、そういう役割の道だとは思うんですけどね。まあ、裏道と言いますかね。まっすぐですね。お、出ましたね。これ何なんだろうな。ここは黒いな。あ、みかんだ、やっぱり。ほら。みかん。温室がある。温室の中にもみかんがある。これはレモンだ。農地ですね。面白いね。この家と農地が繰り返すような感じで。中島の河野浦集落に来ました。ここは大きいよ。大浦ほどじゃないですけどね。これなんでしょうね。みかん関係かね。こっちから入るんじゃねえんだな。バラッキーだよね。ちょっと入らせてもらう。面白い。でんぷん工場。あ、本当だ。あ、すごい。これ何これ。あ、すごいじゃないですか、これ。この上はどうやって使ってるんですか、2階は。上はね、乾燥させるのに使ってたんです。2階はね。低いでしょ、天井。これ直接、ここへ下から上げてたんですよ。そういうことですね。だから、男の方が上げれる高さになってる。すごいな、これ。これは感動した。感動した。ちょっとここ入っていいですか？いいですよ、どうぞ。危ないですよ、使ってないから。そのため、でんぷんはどうやって出すんですか？これ、でんぷんはもう手で人力で上げる。人力で上げるんですか？水切ってね。いやー、でも素晴らしい建築だね、これは。素晴らしいです。すごいでしょ。大木さんに言わして、あんたはこの下でよう座って仕事ができるなんていつ起きてくるか分からない。まあ、それは怖いかもしれない。これ石ですか、これね。石です。ねえ。石でできてるんだね。石でできてるんですけど。
すごいねこれ。周囲線からもう自分らでこう、ね、もう水が漏れるとこう自分はいたちではいはいはい。セメント塞いでつけてセメントつけて。応急処置ああ、す使ってごいね。こうやって作るんだね。いや、いいお話を聞きました。みかんのなんか施設だと思ったら違ってた。で、この神社の前に、この施設。これは聖火関係ですね。みかんがある。いろいろ書いてあるね。1月の果樹園管理。あ、でこれ農協だ。河野浦支所。お店だね。お店の前にはね、屋根がついてるでしょ。お店だ。屋根がある。屋根があるとお店。この自販機。ポッカ。当然ね、動いておりません。今回は瀬戸内海は愛媛県忽那諸島の沼島と中島の集落を歩きました。いかがだったでしょうか。最後に見せていただいたでんぷん工場、感動しました。それではまたどこかのうな坂の村でお会いしましょう。さようなら。I'll be fine 'cause you're my
I'll be fine, 'cause you're